殺人の門とは、殺人者にならないための理性のこと。幼い頃、裕福な家庭で育った主人公。だが、祖母の死と続く不幸、そして幼馴染の倉持による裏切りが彼の運命を狂わせる。倉持が関わると、必ず不幸になる。主人公は次第に、あいつをこうしたい。という強烈な衝動に駆られるが、殺人の一歩を踏み出せず、心の闇に苛まれていく。私自身、この作品を読み進める中で、ただのミステリーではなく、人間の内面に潜む弱さと狂気のものをリアルに書かれた負の感情。それがとっても迫力があり、読み進める手が止まりませんでした。平凡な人生が一転して暗黒に染まる様は背筋が凍りつきました。果たして主人公は殺人の門をくぐり抜け、己の闇に支配されるのか。その衝撃的な結末はあなたの心に深い傷跡を残すこと間違いなし。